さんこんばんは、きよみです。今日もご視聴ありがとうございます。今日は久しぶりにアベールに行ってきました。動画見ていただいている方はアベール初めてご紹介をするんですけれども、島村グループでいつも島村の購入品はご紹介してて、アベールもよく行くんですけど、多分ご紹介するのは初めてだと思います。はい、ちょっとね、子供のね、洋服買いに行ったんですけど、ちょっと可愛いものがあったのでまた買ってきちゃいました。では早速スタート。じゃじゃじゃーん。またね、一点だけなんですけど、まあなんかアベールもう島村同様、もうずっとセールをして、ずっとっていうか、どんどんねセールしてなんかお安くなっていくんですけど、ちょっと可愛い半袖のブラウスを見つけたので買ってきました。はい、ではじゃじゃーん、こちらのブラウスを買ってきました。これちょっとスタンドカラーで、でこれ今今年のね流行りのこのドレープ袖、ドレープがついてる、ドレープで合ってるかな、これね、でペローンってめくれるとノースリーブですね、こっちと、で後ろもこういう風に、これがね今年たくさんワンピースでもブラウスでも出てますね。で私このタイプはなんか可愛いなと思ってたんですけど、初めて買いました。はい、で前開きで、これ素材が綿ですね。で品番がじゃじゃじゃんと、こちらが品番です。これまた1980円が990円になっておりました。さっきもね冒頭でもお話ししたんですけど、アベールも島村グループなのでお値段がすごくお安いです。はい、これねちょっと、ま、前ボタン開いてますけど、はい、これを買ってきました。なんかこの白いつもね白よく買うんですけど、このタイプケープか、ドレープってさっき私言ったけどケープですね、ケープ付きのものが今年の流行りですね。はい、これだったらスカートもたくさんあるので、持ってる手持ちのスカートと合わせやすいかなと思いました。はい、でパンツも最近よく GU のものなんかとっても履きやすいものをちょっとヘビロテしてるので、それでも合わせられるかなと思いました。なんかいつも本当同じものしか買ってないと思うんですけど、レースと白が好きなので、本当になんか見てくださってる方はいつも同じじゃんとか思うかもしれないんですけど、このケープは本当初めてなので、はい、着るの楽しみです。とりあえず上半身しかいつも映せないですけど着てみたいと思います。はい、では、はーい、着てみました。可愛いです、二の腕隠れますね。でもまあ透け感があるので、まあちょっと透け透けで見えちゃうかもしれないけど、ちょっと太いので嫌なんだけど、でも可愛いですよね。これこういう風な感じでケープです。で後ろもまた、後ろすいません見えないかな、こんな感じですごい可愛いです。なんかいつも同じような感じですけど、これは新しいデザイン、初めてのデザインなので着るの楽しみです。はい、なんかちょっとコーディネートしてアップできたらと思うんですけど、なかなかちょっとできてなくてすいません。はい、今後そういう風にできるように頑張りたいと思います。はい、今日はこんな感じでこのブラウスをアベールさんで買ってきました。すごい可愛いですよね。はい、本当はケープのワンピースが欲しいなっていう風に思ってたんですけど、ちょっとね、サイズが合わなくって買えなかったです。はい、であとブラウスと、あともう一点、すっごい可愛いものを見つけたので、じゃじゃーん、見てくださいって、こう映ってなかった、
じゃじゃーん。見てください、これ。このね、携帯ケースを買ってきました。携帯ケースじゃないのかな、これ。なんていうくくりだろう。あ、携帯ケースかな。キルト携帯 SD って書いてありますけど、これなんと、これ550円だったんですよ、税込み。で、それでこれキルティングになってて、品番すいません。これさっき見た、見えますかね。はい。こんな感じで。はい。でね、そう。また同じ話になっちゃうんですけど、これ、ここにカードケースがあって、で、ここに携帯も入れられるっていう、まあ、ここにフラップがないからちょっと不安かもしれないですけど、携帯ケース、ヴィトンのブック型のものをずっと使ってたんですけど、一回このシーンで、この手提げ型のもの、携帯ケース使ったらすっごい便利で、ちょっと手放せない感じになってるので、で、これね、今日アベールでこのブラス買って見てたら、ね、なんとこれ550円だったので、で、カードも入れられるのがすごい便利ですよね。で、旅行の時にこれすっごく便利なので、これを買ってきました。はい。私がキルトのを買いましたけど、キルトじゃないのも売ってました。入ってきたばっかりみたいですごいいっぱいありました。はい。これで、こうしても可愛いかなっていうふうに思って、まだ映ってないけど、はい。こんな感じで、はい。今日はアベールで買ってきた2点、はい。ご紹介をしました。はい。こんな感じで今日は終わりにしたいと思います。さあ、この動画いいねと思っていただいたら、いいねボタン、そしてチャンネル登録、まだの方はぜひぜひよろしくお願いします。いつも最後までご視聴いただきありがとうございます。では皆さん、また次の動画でお会いしましょう。さよなら。